敵意には着実に立ち向かいましょう。勝利の物語を。煩悩を断ち、行きましょう。全部片付けちゃうね。勝利の物語を。煩悩を断ち、ミサイルコンテナオンライン。いい流れがしたいんですね。片付きましたね。さあ、旅を続けましょう。